いやあ、刹那圭介だよ。東京クローズ、気づけばもう第6章です。てか残っとるのがさ、3人やもんな。桜井くん、カレンちゃん、町工場の3人しか残ってないよな。もう毎回波乱が4秒るけどさ、今回さ、とうとう真実がわかるんじゃないかなって、カレンちゃんの口から語られるんじゃないかなっていう話になっております。第6章。これであったんか。あとんな。ここだ。おい、カレンちゃんがさ、なんかそんなに驚いてないような顔してるな。おい、お前は死体を見るのは慣れてるタイプの人間か。ショッキングやな、これ。あまりにも非現実的な光景に呼吸が止まった。ようやく絞り出した声は、おそらく自分にしか聞こえていない。犯人。ああ、時間差できたわ。いや、それはそうなるわな。さすがに、いきなり、友達がこんな感じになったら、そうなるわな。お？ああ、久しぶり。町工事、久しぶり。お前ちょっと不遇だったよな、これまで。お前なかなか登場せんなって思ったらさ、いざ登場してみたらすでにさ、この3人になったんだぞ、お前。みんなどんどん消えていっきょんぞ、お前。それを知らずに町工事を過ごしとったんだぞ。不遇やな、お前。かわいそうにな、お前。その瞬間、ドアが開く。町工事だった。何があった？もういろんなことが起きすぎてパニックになるよ。あ、これこれ。呆然自失する僕たちをよそに、倒れている神谷に町工事は駆け寄った。神谷、これどうしたら。神谷、教えてくれ。僕はその光景をぼーっと眺めていた。まるで夢のようで。だってありえない。神谷が刺されてる。死ぬ。そんなのありえない。悪夢じゃ、もう悪夢じゃ。これナイトメアや。なんか、結託しと、ローが犯人で、何か理由があって、結託せざるを得んような状態になっとったんかな、神谷くんが。神谷の体は、先ほどの諸積みのように、わずかに発光してきている。うわ、マジだ。マジだ。輪郭っていうか、端の方が白くなーっている。おい、神谷、神谷、しっかりしろ。神谷の発光は次第に強くなっていく。消える。そんな中、神谷の瞳に一瞬だけ意識が宿る。口元を動かすが、音は小さかった。そしてそれを言い終わると、わあ、諸積みと同じ時の、ああ、町工事ショックだろうな。目の前でこれが起きたけん、もう初見やけん。すべてが破片となり、砕け散った。彼は言った。これがキーワード。二階堂。神谷、それはどういう。神谷、神谷、キッズの叫び。神谷が死んだ。結論としてどうだったのかはわからない。それでもただ一つ確かなことがあった。ロー、犯人はやっぱりお前だったのか。さあ、何のことだろうな。現行犯だよ、お前。令状とかいらんやつやぞ、お前。ナイフにめっちゃべったりチーズいてるぞ、お前。その割にはなんで神谷くんの制服とか服、ズボンとかには血がついてなかったかわからんけどな。よくも。いいね。ここに来たばかりのヘタれてた時とは大違いだ。ふざけるな。二階堂、下がってて。もうやる気だ。こいつまだやる気だろう。気をつけて。躊躇せず神谷を刺したやつだ。そう気になれば二階堂だろうと刺すだろう。
うずま、うずぐ、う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 、今日噛むな。うずくまっていた町工事が立ち上がり、牢に背中を向けたまま言う。どうして神谷を刺した？ああ、純粋な質問。何か言われると困ることがあったんだろう。牢はニヤニヤしたままで、余裕の表情が崩れない。町工事が牢に近づこうとするが、牢は一瞬の隙をついてナイフの柄で窓ガラスを殴り、ひびを入れる。そのまま飛び込み、外に飛び出した。教えて欲しければ捕まえてみろよ。アグレッシブ。待て。町工事、行くんか。町工事が部屋から飛び出そうとする。待て、みんなで行くぞ。いや、俺だけで十分だ。桜井、お前はここで二階堂を守っていてくれ。わあ、ナイトを任されちゃったぜ。それは二階堂と一緒に、二人きりでいていいの？いいんすか？町工事さん、いいんすか？おい、町工事！大丈夫かな？でも、腕っぷしは強そうやけど。町工事は部屋を出て行ってしまった。窓から外を見ると、牢が建設途中のビルに入っていくのが見えた。あそこ好きやな、牢。どうするに、カレンちゃん。二人きりでおるよ。ババ抜きでもする？どうする？町工事だけで追わせるのは危険だ。ローは何をするか分かったものじゃない。殺されかねない。神谷のように、やるな、あいつはやるめや、やるめしとったなって。よう、そう考えたらさ、あの第一章の冒頭からこいつはいつか人殺すなっていう目しとったなって思っとったわ。俺は思っとったわ。こう現実に見せられたらちょっとうわってなるけどさ、思っとったわ俺。しかし、ここを離れても二階堂を一人にすることになる。それが牢の狙いかもしれない。二階堂、この部屋にいてくれ。鍵をかけて、僕が戻るまで絶対に開けちゃダメだ。ここから入られそうですけどね。大丈夫かな。その必要はないわ。私も行く。やる気だな。危険だ。見ただろ。今目の前で神谷は殺されたんだぞ。覚悟の上よ。決着をつけなくちゃいけない。その決着の意味をさ、カレンちゃんは知っているんだろ。記憶があるんだから、覚えてるんだから。決着。二階堂の表情からすでに決意の固いことがわかる。この場で待機させてもきっと外に出てしまうだろう。それなら仕方がない。わかった。一緒にローを。僕が守れば、それで済む話だ。それでカレンちゃんがさ、万が一牢に襲われてさ、突然背負い投げ一本とか言うて牢をさ、地面に突っ伏させたら、えってなるからね。見てみたいけど。そういうカレンちゃんもちょっと見てみたいけど。いないな。あ、戻ってきたな。建設途中のビルを10階まで調べたが、あまりにも静かだ。町工事の姿も見えない。そうよ、町工事がどこ行ったか。待てーとか言うて、えらい全然違うところまで行っとったらさ、えってなるからな、お前町工事お前。どこだ、待てーとか言うてさ、こことは全く違う方面に行ったら、むしろ逆の方に行っとったらさ、ちょっとかわいそうやな、町工事。もう移動したのかしら。隠れる場所はちょいちょいあるけど、怖いなこれ。どっからバーって出てきてもおかしくないもん、あいつのことだからな。でも町工事はいるはずだ。もっと上の階なんだろうな。一番上まで調べたら降りてくるはずだ。町工事に出会うまで続けよう。そうね。何もないビルは足音がよく響く。誰かがいたらすぐに分かるはずだと思ったが、牢ならば足音を消して近づいてきてもおかしくない。誰かに、あいつなんかそういう心がありそうな気がするんやけど。レンボーシックスシーズのカベーラかって感じ。なんで言うんだっけあれ。シャドウステップだったかわからんけど、まあいいやん。視界だけはいいので、目視での警戒を怠らない。
こうしていれば奇襲される隙は潰せるだろう。やっぱり犯人はローだったな。だとしたらこのクロノス世界はさ、何を目的にこの8人を連れてきたのか。犯人リストとか言いながら犯人あの中にいませんとかいうすごい意地悪クイズをされたんだよ。でも影山が世界に問いかけた時、ローは犯人候補になかったはずだよな。そうなんよ。そこがちょっと不自然っていうか。どういうことなんだろう。あの8人の中に、あいつはこの世界のことをいろいろ知っていそうだったし、何かしら小細工をしていたのかな。そうかもしれないわね。もういろんな可能性というかさ、どんな可能性でも考えつくのがこのクロノス世界の怖いところです。二階堂の反応はそっけない。いやお前知っとるだろ、知っとんだろお前何覚えてるって言おったもんな。知っとんだろお前。その反応どういう反応。ロー探しに夢中なのかもしれないが、僕はそうは思っていなかった。二階堂はローのことを知っている。なあ二階堂。何。僕らは現在過去にあった何かについて忘れている。これは確実だ。その忘却は自然現象ではない。クロノス世界が意図的に僕たちから記憶を奪い去ったのだ。奪い去った記憶を誰かに売るのがクロノス世界の商売なのか。近未来の商売だな。殺人者を見つけ出すという今回のミッションを成立させるために、僕たちが奪われたのは現実世界で起こったという殺人事件に関する記憶だろう。事件概要、被害者、そして犯人について。つまり記憶を取り戻せば犯人が分かり、ミッションをクリアできる。僕らは何とか記憶を取り戻し、犯人を思い出せなくてはいけなかった。そのためにこれまで暗中模索かなを続けてきたのだ。いけるなけれど神谷は消滅間際に言っていた。なぜ忘れずにいたのか。そうやな、なんで忘れずに折れたんだ。クロノス世界が忘れさせる必要がないって言いたいんか。でもなんでカレンちゃんが。カレンちゃん、クロノス世界と何か、お前クロノス世界と繋がってるのか。お前クロノス世界を作った張本人ってか、そんな、おいお前裏で繋がってんの。お前あのデスゲームでよくありがちな運営側の人間的なやつか。お前わからん。てかカレンちゃんにそう問い詰めたくないから。俺がもしあれが本当だとするならば、二階堂は記憶を取り戻すまでもなく最初から犯人が分かっていたはずだ。最初にローの名前を聞いた時の反応からして彼が犯人だと気づいたはずなのだ。何か隠してることはないか。おう、もう相手が隠してくると前提で聞いてきてるような、そんな感じ。どうしたの急に。ローについて君は知っているはずだ。あの時は何も聞かなかったが、もう言うべき時じゃないのか。それはなんか話しちゃまずいことがあるのか。何かがあったんだろう。僕らはそれを覚えてない。でも君は覚えているんじゃないのか。彼女のローの名を聞いた時の様子、そして神谷の最後の一言が僕に確信を与えてくれた。二階堂は犯人が分かっている。犯人が分かっているならば、その犯人を告げてこの世界を終わらせることができたはずだ。それなのにしていない。考えられる可能性は一つだけだった。一つだけ。あ、そうか。
カレンちゃんももしかして、ユウちゃんみたいに桜井くんと二人でいたいみたいな感じで思ってるだろ、お前。君は、あえてこの世界に残っている。何が目的だ？この世界で、この他に誰もいないような世界で何がしたいんだ、お前は。二階堂は僕から視線をそらし、沈黙していた。彼女は味方だ。それでも、何か裏がある。本当の目的は僕とは別だ。それを知っておきたかった。桜井くん、私はね。なんだ？はい、そこまで。お前、そう、もう気に取っただろ、お前。タイミングが良すぎるぞ、お前。お前、出てくるタイミングが良すぎだろ、お前。おい。アンパンマンが顔が水びしょびしょになった時に、バタコさんがアンパンも新しいかよっていうすごいタイミングで出てくる投げてくるような感じのやつだ、お前。ロウ、わあ、やる気満々の目してるや、こいつ。凶悪派だぜ、こいつは。二階堂、ここまで言わないでおいたのならもう最後まで黙っとけよ。その事実はみんなにとって呪いでしかない。ロウ、二階堂はローを睨みつけている。お前、町工事はどうした？あ、ほんまや、町工事はまさか刺された？ああ、上の階でも探してるんじゃねえ。あしらわれてる。あしらわれてる。なんかつくづく町工事すごい不遇なキャラに見えてくる。ちゃんと相手してやる必要もないわみたいな感じで思われてる。町工事が輝いとった後でさ、ユリアちゃんと3人で行動しとったあの頃の町工事だけな気がする。あ、よかった、無事だったか。何緩んだ顔してんだよ、一人殺されてるってのに。この場でロウを捕まえる、そして全てを吐かせる。道具のこと、影山のこと、この世界のこと、全部だ。そうな、あの最初に消えた2人がどうなったかって、それが気になるところ。いや、それ以降に死んだんはみんな死んだところを見とけんな。そしてこの世界を終わらせる、この悪のような世界を。ロウ、ロウはにやいと笑い、うわー、お前どっか外国で兵士としてやってきたところあるんか、お前。その身のこなしやん、お前。もう完全に、うわー、カレンちゃんの方来てる。そして二階堂の方へ走り出した。え、二階堂、覚悟しろ。世界がスローモーションになり、思考が加速する。おお、今からローを止めるのは無理だ、時間が足りない。それなら、それならナイフが掲げられ、きらめく。ずるっと鈍い音がした。まさか。恐る恐る目を開けると、おお、カレンちゃん守ったよ。カレンちゃん、まあカレンちゃんがいない。もう桜井くんとローの二人だけの世界になってる。俺の、手がこんな感じで出てる。俺してんね。ローが苦悶の表情を浮かべていた。ローの握るナイフは僕の腕に突き刺さっていた。彼女を突き飛ばし、自分が身代わりになるのはどうやら成功したようだった。かっこいい。京介、彼はよろめいて僕を睨みつける。不思議と腕に痛みはなかった。そりゃそうだろう、可愛い女の子を助けた対象だ。もうこのナイフに刺された痛みよりもね、もう今後のキャー桜井くん素敵ってカレンちゃんが思ってくれるという、そういう妄想によるキュアによってね、ダメージ痛みはゼロだよ。目の前の光景に条件反射でうめき声が出る。もう非日常。しかし極度の緊張なのか、やはり痛みはない。
もうそれどころじゃないもんな、状況が状況で。まだ動ける。入れろ、蹴りを入れろ、蹴り。おお、あ、もう、あ、ごめんロー、俺設定でさ字幕マイナス1にしとんやけどさ、そのせいでお前なんか目に文字がかぶってんだよな、お前ごめんロー、お前の目に文字かぶってるわ、俺の設定したせいで、設定でさ、もうの字幕一つ下げたせいでよ、ごめんな。なんか二階堂は腰を抜かしているのか立てないようだった。あー、背負い投げとかできるタイプの人間じゃなかった、やっぱカレンちゃんは。逃がすかよ。うわー、顔面にナイフを突きつけられ身動きが取れなくなった。息が止まる。これが蛇に睨まれたカエルってやつか。同時に情けなくなった。こんな簡単にやられてしまうなんて。どういう意味だそれは。